皆さんこんにちは、いられで遊ぶの時間です。今回はネタ不足ということで、なんかちょっと作ってみようかなということで、ポスティング禁止のステッカーというか、まあシールみたいなものを、オリジナルで作ってみようというような動画にしてみました。ちょっとこれ立ってるのかな。はい。よくね、マンションでも自宅でも、ポスティングでなんか、不動産とか、いろんな広告が入ってるというふうに思いますけれども、これのなんか、ステッカーみたいなものね、たまにこう、うちはマンションなんですけど、見たりするので、それをちょっと自分で作ってみようというふうに思っております。はい、それではスタートです。よろしくお願いします。はい、それではやっていこうというふうに思います。まずはね、ちょっと適当なサイズをちょっと見つけることにします。で、皆さんは、ご自身の使われてる郵便ポストの空いてるサイズを定規で測って、何センチぐらいのところのシールにしよう、ステッカーにしようというのを測ってきてください。で、皆さんね、それぞれ携帯が違うので、ちょっとこう縦長になる、ちょっとこうなんていうんでしょうか、高さの高いものになるのか、細長いものになるのか、縦になるのか横になるのか、その辺はちょっとわかんないんですけれども、ちょっと一遍どんなものが多いのかちょっと調べてみます。これはなんて言ったらいいかな、投函禁止ステッカーですかね。はい。じゃあ、投函禁止ステッカーをちょっと、探そうというふうに思います。で、いわゆるこういったいろんなものがあるという感じになってますね。で、デザインをしていく上で、実はこういうところで、大切になってくることなんですが、現在というか現代では、なるべく、皆さん文字を読まない時代に入ってきてます。なので、文字数が多いと、あんまりパッと見たときに何が書いてあるのか、もう、うんざりっていうことで、最後まで読んでくれないということがあるんですね。で、今これずーっとずらずらーっと並んでいくんですが、僕はこれ講座の時にもよく言うんですけれども、チラシとか広告物作るときに、朝から晩まで皆さんいろんな、なんて言うんでしょうね、広告物を見てるはずです。テレビであったり、あるいは通勤途中の看板であったり、駅の中であったり、雑誌や新聞やいろんなものであったり、インターネットの広告であったりと、いろんなものあるんですが、これ全体通して1日で見てる数って無数です。その中で、自分の中で一瞬で実は判断してるんですね。これは興味があるとか、これは興味がないとか。で、それを実はトータルしていくと、人間って一つの広告物にどれぐらい時間割くかというと、いわゆる1秒、2秒、3秒の世界です。なので、1秒、2秒、3秒でパッと見た時に、あって思うようなものを作らないと、それは効果的な広告であるというふうな感じにはなりません。で、なおかつ文字を読まない時代になっているので、あるいは写真なんかを使っていくという場合だったら、パッと見た時にもうすぐその写真でわかるようなものにするとか、やっぱり文字よりも写真、イラスト、そういったものの方が、印象、伝わる印象が強いので、まあそういったものを材料として集めてというような形でこう作っていくというふうにしていくんですが、まあ今回のポスティングのステッカーについては、まあそんなに遊ぶ要素はない。むしろもう入れてくれるなと。で、ポスティング見ててもね、結構こうやってもう本当にのべつ幕なしにパッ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 こう、放り込んでいくアルバイトの人を見かけたりするので、その時にパッと見た時にすぐわかるというような感じ。なので、ある程度のこう、いくつか並んでる中で、自分がこういっぱい書いてあると、ほんまに読んでくれますかという形になります。1秒、2秒で。伝わりますか、赤マークのこの何やろ、侵入禁止みたいなこの、マークみたいなものは、パッと入るかもわかんないけど、もうこの辺になってきたら何が書いてあるのかわからない。だからそのためにはどういうふうにするか。逆にパッと見た時に投稿禁止、こういう、いわゆる、こういうチラシですね。
こういうチラシなんかとか、あるいはこういうチラシとかっていう部分は目に入りやすいです。パッと1秒2秒で、あ、入れたらダメなんだなって。で、その中でも色が入ってる方の方がいいのか、入ってない方の方がいいか。で、逆にもこういった文章がいっぱい並んでるようなやつ、こういった文章がいっぱい並んでるやつは、2秒3秒では判別つかないし、何書いてあるかわかんないし、なんかダメなんやろなという、このマークはわかるけど、みたいなところがあったりすると、それはもうはっきり言って効果的な広告、あるいは効果的な宣伝という形にはならないという感じになるので、なるべく自分が作っていくときにはパッと見わかるように。で、同じ4文字でも、この方が見やすいのか、この方が見やすいのか、というのをこう考えながらこう作っていくというふうにしてください。はい。じゃあ、まあ、サンプルとしてちょっとこのあたりのやつのサイズはどれぐらいなのかな。40×120 ですね。これはどうかな。あんまりね、多分細長い感じになるんかなというふうには思うんですが、いわゆるね、こういうような形で貼るというような感じになると思うので、サイズ書いてないかな。なんか、適当にちょっとサイズを探していこうかなというふうには思うんですが。300×70。300×70か。なんかちょっと、サイズを見つけたいのですが、どっかにないかなと。これさっき見たやつですね。35×20、35×200かな。じゃあ35×200ぐらいでちょっと作ってみましょうかね。サイズ35×200ぐらい。だいたいイメージとしてはこれぐらいのサイズになるのかなというふうに思います。で、先ほどにも、お話ししましたけれども、皆さんはだいたいいろいろあると思うので、自分の作りたいサイズ、定規を持って行ってこう、測ってください。で、そのサイズで四角形を作っていくという形になります。で、私は今からちょっとサンプルで、35mm×200 と、いうようなものをでちょっと作っていこうかなというふうに思います。はい、じゃあイラストレーターをここから制作ということでイラストレーターを立ち上げていきましょう。はい、まずイラストレーターを立ち上げます。ファイルから新規で印刷物ですね。まあ、A4 サイズ、なんかあのフィルムとか、シールが結構売られてると思うので A4 サイズ、まあ、立てていいかなというふうに思います。はい。で、一旦プリント。一旦プリントしてみて。で、ここの用紙設定のところ。じゃないですね。用紙設定のところで、ご自身のプリンターのサイズで OK ボタンを押して完了してみてください。で、なおかつ、プリント分割ツールで、この、グレーのところをクリックすると、ここの、この内側の、この外側の点線の外側の部分は余白で白で印刷されますよという形になります。なので必ずこの点線の内側のところで作っていきましょう。はい。じゃあまずレイヤーを作っていきましょうかね。まず一つ目のレイヤーは、ま、何にしようかな。背景とか、イラストにしますかね。はい。で、二つ目です。二つ目は、文字にしておきましょう。で、三つ目、トンボにしておきましょう。トンボにしておきましょうね。で、トンボを入れることによって、例えば、切るときに、そのサイズに自分で切るときに、塗り足しというものがあるので、多少刃物がちょっとずれて、
外に出たという場合でも、塗ってある部分のところがあるので白が出てこないというような形になります。はい、じゃあこれでやっていきましょう。まずは一つ長方形を作っていきます。長方形ツールで作っていくわけですが、選んだ後にフリーハンドでマウスをドラッグしていくと自分でこういう風な形で好きな四角ができるよという形なんですが、今回はサイズが決められている 35×200 なので、ワンクリックしてあげましょう。そうすると表示が出てくるので、ここで幅が200の高さが35というような形で、いわゆるこういったシールのものの、これがシールのサイズですよという形になります。あ、これちょっとでかいですね。ごめんなさい。ちょっとでかいので、ちょっとだけサイズを変えさせてもらいます。180ぐらいにしておこうかな。180の200ぐらいにしておきましょうかね。はい。これぐらいにしておきましょうかね。はい。で、180の200のサイズができました。で、この状態で、あとはトリムマークを作っていったらいいんですが、トリムマーク自体は、この線が入ってる状態で、トリムマーク、塗りが入ってる状態で、トリムマークを作っちゃう。ここのトリムマークというやつ、これがいわゆるトンボなんですけど、これをすると、実際のサイズというのは、この塗りがないサイズの状態なんですね。塗りがない状態のサイズなんです。これのサイズよりもちょっと太ってる状態わかりますかね？太ってる、まあ、ガイドラインにしたんですが、ここが本来のサイズなのに、こんだけ太っちゃってるという形になります。なので、必ず線とかこうやって入っちゃうと、位置がずれちゃうという形になるので、塗りも線もなるべくなしにしておいてあげてください。はい。で、これがいわゆるトンボのサイズになります。右クリックをしてもらったら、ガイドのロックを解除というのがあるので、いらないガイドラインは隠して、もう一回ガイドをロックしておきましょう。はい。はい。というので、これがいわゆるサイズになります。で、この状態なんですが、この状態で、そうですね、この枠のところ、もう一回という場合だったら、ちょっともう一つ、一つ作っておきましょうかね。はい。で、この状態で、いわゆる、ここの部分で白のマークが出てきたところで、いわゆる同じ位置ですよという形になります。で、自分の中で分かりやすいように、ちょっとここが実際の切るサイズですよというところで、ちょっと枠を一つ入れておきました。はい。なので、このような形にしておいてください。はい。じゃあ、ここまでできたので、トンボのところはクリックしておきましょう。で、私はどちらかというと、パネルオプションのところで、レイヤーのみの表示にしておいて、ここがもういろいろ出てこないようにしておくというふうなことをしております。はい。じゃあ、ここですね。ちょっと事前にいろいろ考えたコピーがあるので、2種類ぐらい作っていこうかなというふうに思っております。はい。まず一つ目、先ほどの、一番最初の説明のところでも言いましたが、なるべく文字数は少なく、わかりやすくというのが基本になっておりますので、文字のところ、ワンクリックしてもらって、文字ツールでコマンペーコピペしてもらうと。はい。で、今回は広告無断投稿禁止というような形にしました。で、これをあとは、バウンディングボックスつけた方が皆さん分かりやすいかな。はい。あとは、こう拡大していくという形になります。で、印刷物を作るときに、もう一つ大事になってくるのは、どういうフォントを使うかという形ですね。まあ、ちなみに、ちょっとここの爪のところを詰めたいという場合のときには、文字のところの爪のところ、メトリックスでも、オプティカルでもいいです。で、それでうまくつまらない場合だったら、ここのところの自動のところを空きなしにしてあげてください。そうすると空きがない状態で、コンピューターが自動的に文字を詰めてくれるという形になります。で、基本的に強く相手に伝えたい時っていうのは、どの広告物でも同じなのですが、まあ、ゴシック系というやつを使うのがいいと思います。なので、ここでは僕は一番よく使う、ゴシック系というやつを、皆さん入ってるパソコンのゴシック系を使ってあげるといいと思うんですが、一番ゴシック系でも太いものを使うというような感じにしてあげると。これはいわゆるどこから見ても本当に強い形の、相手に伝わる文字の
表示方法です。で、もう一つ実は明朝体というのもありますよね。明朝体というのもあるんですが、明朝体はどちらかというと、商品の品質が高いものとか高価なものみたいなもの、に使うことが多い。なので、こっちはちょっと下品なんだけど、こっちはこっちは上品。と言ったらちょっと言葉語弊があるかもわかりませんけれども、なんかゴージャスなもの、高価なものみたいな広告の時を作る時にはこういう明朝体を使う。じゃなくて、もう本当にタイトルで、全体的に皆に伝えたいという場合は、ゴシックの太いやつを使うと。で、あとは大きさ、太さを変えて、強調していくというふうな形にしておきます。で、あとはね、さらに他で自分で好きな、こう、書体を選んでいってもらっても全然問題ありません。ここではちょっと一般的な形のものを作ろうかなというふうに思っているんですが、例えば丸ゴシック系だったら、こういう丸ゴシックの周りがこう、柔らかいような形になるかもわかんないですし、なんか筆文字で書いたような感じにしたいという場合だったらこんなんでも結構です。どんな形でもいいと思います。いろんな形の書体があるので、ここも自分の中で、選んであげてください。で、今回は、まあ、至極一般的なこういうゴシック系の太いやつ、こいつを使っていこうというふうに思います。で、先ほども言いましたが、もう一目でわかるようにしないといけないと。いう形なので、段落だけちょっと書いておきましょうかね。段落真ん中揃いにしておいて、一目でなるべく分かるような状態にしておきたいということなので、これで大きさを調節していきましょう。で、あんまりいっぱいいっぱいになってもね、品がないかもわかんないですけど、なるべく文字は大きい方がいい。空間スペースがもったいないというところがあるので、こういうような形でまず広告、無断投稿禁止というのをパンと入れるという形にしました。で、あとは、下にちょっと、こう、サブタイトルではないですけれども、なんて言ったのかな、注釈みたいなものでちょっと入れておきましょう。で、例えば、書体はなるべく統一して使った方がいいので、同じ書体を使っていくという感じになります。で、空いてるところで、ですね。で、広告を作るときの一つの目安に、面合わせというのがあります。面合わせどういうことかというと、なるべく綺麗な形で、デザインをしたいときっていうのは、こういうなんか、こういう斜めになってるというのではなくて、なるべくまっすぐな状態。なるべくまっすぐな状態で、こういう風にしてあげると、こう、なんでしょう。綺麗な形で、印刷物ができるという形になります。なので、ここがまっすぐになってると。ちょっと出てますよね。で、こっちもまっすぐになってると。で、これちょっと出てますよね。みたいな形のところを、なるべく、調節して綺麗に揃えていく。なので、こういう場合の時には、少し揃えてあげる。まだ、これだと 19.5 ぐらいかな。それでもまだ大きいですね。19.3 ぐらいかな。みたいな形。こういう風にすると、先ほどの面合わせではないのですが、ここの部分が綺麗に揃うという形になるので、デザインが綺麗になるという風に思います。こういうところをもう無視して作っていくということじゃなくて、なるべく綺麗に揃えてあげる。それで言うと、例えばここの間隔とここの間隔の空きはなるべく同じの方がいいですよね。ここの間隔の空きとここの間隔の空きもなるべく同じ方がいいです。で、今で見ると上の方がちょっと広くて、下の方がちょっと狭いという形になっているので、少し揃えるというような形で、位置を上げてあげるという風にしてあげてください。はい。そうすると、この、いわゆる、ここの位置の部分と、ここの位置の部分の間隔が大体同じですよ。そうすると、綺麗な形で広告物ができるよという感じになります。で、詰まり方のところももう少し開けた方のが読みやすいのか、詰めた方のが読みやすいのかというのを、こう、自分で感覚で決めながら見ていくと。そうすると、こういうと、広告、無断投稿禁止のステッカーができるという形になります。で、あとは、例えば、この部分が、これが基本のベースになって、あとは色をどういうふうに
作っていくかというような形になります。トンボのレイヤーをちょっと外して、少しずらしてあげましょう。はいはい。そうするとこの状態でまた再びちょっとトンボのレイヤーをつけますが、例えば背景に色をつけた方がいいということだったら、塗り出しいっぱいいっぱいのところで背景に色をつけてあげると。で、例えば、まあ、黄色と黒というのはすごく目立ちやすい色なので、こういうような形で黄色と黒でやってあげると、だいたいシルバーだったりするこのと、郵便ポストの中でひときわ目立つのかなという感じになりますし、まあ、黄色黒のこの組み合わせが一番強いですが、もうちょっと色を変えたいという場合だったら、例えばこの文字のところだけ赤にしてもいいですし、あるいは、ピンポイントで投函禁止のところだけ赤にしてあげるとか、いうような形にしてあげてもいいと思います。こういうのはもう自分のセンスという形になります。で、下のところももうちょっと太い方がいいかなという場合だったら、太さを変えてあげてください。はい。太さを変えてあげるといいですし、まあ、太さ、ちょっと、もうちょっと細い方がいいという、この辺も自分の感覚で言ってください。自分の感覚でいいというようなものにしてもらうという感じです。で、さらには、もう一つ、まあ、バリエーションとして、ツートンで仕上げるという方法もありますよね。ツートンで仕上げる、どういうことかというと、今背景のところが黄色だったんですが、これをコピーで、コマンド F が全面ペーストで全く同じ位置です。これを黒にしちゃうと。黒にしちゃう状態で、バウンディングボックスで、この下のところのサイズ、だいたいこれぐらいかな、みたいなところでこう、下げてあげると。で、多分ここ文字が選ばれるので、文字を白にしてあげると。で、ちょっと枠のところが見にくいということであれば、枠の色を少し変えてあげましょう。50% ぐらいにしてあげると、白と黒の枠が見えてくるという形になるので、あとはうまく調節していくと。こことここの間、で、こことここの間、みたいな形にしてあげると、ちょっとまたより違った感じのものになるかなというふうに思います。こっちちょっと黒にしておこうかな。こっちはちょっと黒にしておきますかね。はい。で、縁をつけたいということであれば、ここの部分で、アピアランスのところから白を選んでもらって、で、文字を上に上げると。で、あとは、真ん中にしてもらって、こう、入れてあげるということでもいいです。で、こっちも同じような形にしたいということで、おさらいで言うと、アピアランスの左下で選んであげて、白にしてあげて、太さを変えてあげて、文字を上に持ってくると。はい、そういうふうにすると、白縁がつくよという形になります。やっぱりいらないという場合だったら、アピアランスの右上のところでアピアランス消去してあげてください。そうすると一番最初の段階に戻るという感じになります。まあこういった感じでね、一つ作っていくというふうにしてあげてください。で、言葉も自分でこう考えてあげるといいと思いますね。もっと厳しいような形でチラシ入れるな、みたいな形でもいいですし、ちょっとそれだと怒って入れられるかなというふうな感じで、もうちょっと丸くしたいなと思ったら別の表現でもいい。セールスお断りします。ただまあ、先ほども言いましたが、文字数が多くなると人は読まなくなるという感じがあるので、そこだけは注意してあげてください。はい。じゃあもう一種類ちょっと作っていこうかなというふうに思います。ベースはちょっとこれにしておいて、あっと失礼。トンボのレイヤーが10個入ってました。もう一つベースで作っていきましょうというところで、はい、じゃあこの辺でコピーして、今度もう一つちょっとコピーを準備してあるので、そいつでいこうというふうに思います。無断投稿お断りと、はい。で、ここの部分ですね、郵便宅配業者、はい、というような形にしました。で、今度は右揃えにしておこうかな。右揃えにしておきましょう。右揃えにしておいて、大体の位置を見ます。で、ここになんかちょっとイラスト、マークみたいな、先ほどなんか進入禁止みたいなマークを作りたいなという場合だったら、もうちょっと、こっちの方がいいのかな。
その場合は文字で微調整してください。ちょっと文字の大きさを変えるなり、なんなりしてください。下の文字をちょっと大きくして調節するとか、いうような感じで調節してもらったらいいかなと。下の文章がこれやな、これですね。で、ちょっと太さを、僕はどっちかというとちょっと太い目が好きなので、太さをちょっと太くしてという感じにします。はい。で、ここの部分ですね。で、ここの部分で、例えば、先ほどの進入禁止みたいなものを作りたかったら、まず、楕円形ツールで、ぐーっと丸を作っていきます。丸を作っていくという感じになります。はい。丸を作っていきましょう。で、塗りはなしで、線は赤かなんかな。で、太さをこう変えていくというような感じですね。はい。中にイラストが入るので、あんまり太すぎてもダメかもしれません。ちょっと大きいということであったら、シフトキーを押しながら、大きさ調節してあげてください。はい。もうちょっとだけ小さくしますかね。はい。はい。じゃあ、これぐらいにしましょう。で、太さだけもうちょっと微調整すると。で、こっちの方がちょっと大きくなったので、少しずらしてあげましょう。先ほどの話じゃないですけれども、空いてる方のが、ちょっと余裕があるよということの方が綺麗だったら、そうしてあげてください。はい。というような感じで、まず全体のところができました。で、次ですね。次は、今度はまっすぐですね。アンカーのところで押しちゃうとあれなので、シフトキーさっき押したままの状態でアンカーのところで線を引いてあげると、こういうような形になります。じゃあ、この2つが選ばれている状態でグループ化しておきましょう。グループ化されたら、今度は回転させておくというような形で、まず1つできました。で、あとはもう簡単なチラシというか、印刷物作り、なんかイラストを作りたいということだったら、窓口みたいなもの。ですね。これは黒にしておこうかな。はい、黒にしておきましょう。黒にしておいて、だいたいこれが郵便の投函口です。投函口の縁が四角になっているのが嫌だったら少し丸みをつけてあげましょう。はい、いわゆるこれが投函口になりました。で、投函口のところに、チラシと思われる書類を入れてあげると。白で線を黒にしておきましょうかね。はい。で、これがだいたいちょっとなんかこんな感じで真ん中に来てると。はい。というような感じで、あとは、前後を入れ替えるというような形にしてあげるという風でも OK ですね。で、ダイレクト選択ツールでこっちのところの塗り、白入れてあげてもいいと思います。白入れてあげて、あとは重なり順で先ほどのやつを上にしてあげると。で、これは、ちょっとまずいか、グループ一旦解除しておきましょう。右クリックのグループ解除で、この線だけが重ね順、右クリックで重ね順の上にしてあげるというふうにしてあげると、まあ、こういった形のイラストができるよという感じになります。これはこれで一つというような形でということだったら、またこれはこれでグループ化しておいてください。はい。そうするとなんか印刷物を入れてるの、お断りですよ、みたいな形で、こういうマークみたいなものができますし、この赤のところもうちょっと太くしたいということだったら、太さを変えていってあげてください。で、はい、そういうような感じでこう作ってあげると。というような感じで作ってあげてもいいですね。で、ここの部分のところで色を変えてあげてもいいですし、という感じになります。はい。じゃあ、これでちょっともう一つぐらいアレンジ編で作っていこうかな、というふうに思います。もう一つアレンジ編で、なんかこのイラスト、もうちょっと、とか背景、もうちょっと、みたいな場合だったら、フリー素材のところでイラストを持ってくるという方法もあります。なので、フリー素材ちょっと探していきましょう。まあ、イラスト AC というところがよく使われていると思うので、イラスト AC ですね。イラスト AC で。郵便。投函。ポストという風な形にしておきましょうかね。
なんかいいイラストがあるといいんですが。で、この時にでも例えばファイルの形式を EPS にしてあげると、これもイラストレーターのデータだけが出てくるという形になります。等間だけでいってみますかね。まあ、いわゆるこういうやつですよね。ポスティングの男性のやつですね。こういうの禁止したいという場合だったら、じゃあこいつをダウンロードしていきましょう。はい。じゃあこいつを使っていきます。全部選択したらグループ化してあげて、コピーしてあげて、先ほどのところに、背景イラストのところぐらいかな、にペーストしてあげましょう。で、縮小していきます。ぐーっと縮小していくと。はい。で、ちょっとこれがサイズなので、一旦こいつも、コピーして、ペーストして、で、ちょっと塗りなしにしておきましょうかね。はい。塗りなしにしておきましょう。で、あとは、これが、背景を後ろ、重ね順を再配面にして、あれ、あ、こっちになったか。はい。今、別のレイヤーができたのは、ここの部分、コピー元のレイヤーにペーストのチェックが入ってなったので、そういう形になりました。レイヤーの位置移動は点のところを動かせばレイヤーが移動できます。はい。なので、こういった形で。なかなかいいアングルになるかなというところはあるんですが。ね、これぐらいの大きさにしておこうかな。はい、これぐらいにしておきましょうかね。じゃあちょっと丸コピーして、コマンド F が全面ペーストです。で、今コピーが全く同じ丸が出てきて、先ほどのイラストと選択して右クリックでクリッピングマスクを作成してあげると作成されました。で、これをの状態で、右クリックで重ね順を再配面にしてあげると、はい、そうするとこういうような形になります。で、ここがちょっとね、白が背景白にしたいということだったら、もう一回コピーで全面ペーストしてあげましょう。で、線のところなしで色を白にしてあげると。で、あとは右クリックの重ね順で再配面にしてあげると。はい。そうするとこれで一つのものが出来上がるという感じになるので、ロックがかかってないか確認してもらってグループ化してあげましょう。はい。じゃあこれで一つ出来上がったので、こいつをここへ持ってきて、で、先ほどちょっと後ろにあったやつはもう消しちゃいましょう。消しちゃいましょう。はい。というような形で、自分のオリジナルのイラストみたいなものを作ってもらってもいいですし、あとは、トンボはそのままですね。あとは、後ろの背景のところ。先ほどじゃないですけれども、ビッと黄色にしてあげると。はい。そういうような感じにしてあげると、こういった感じのものもできますし、もう一つ言っておきましょうかね。先ほどのものと同じになるかもわかんないですけれども、はい。コピーして、全面ペースト、コマンド F が全面ペーストです。今回はちょっと赤にしてみますかね。赤にして締め、で、バウンディングボックスで、ぐーっとちょっと拡大、縮小しちゃいましょうかね。はい。で、文字を白にすると。もうちょっと上に上げますかね。あとは、まあ、こうちょっと色が重なれたという場合は、ちょっと別の色にしますかね。はい。別の色にして、真ん中へ、真ん中へ。はい。
こういうような感じにしてあげてもいいと思います。まあ、ここ黒でもいいですしね。やっぱり黒の方が落ち着くかな。でもいいですし、まあ、こういうような形で色をつけてもらってもいいです。はい。こういうような感じでね、皆さん自由にちょっと作ってみてはいかがでしょうか。書体ちょっと変えますかね。せっかくなんで、ね。自分の好きな書体でやってみてくださいね。こういうポップ体にしてもいいですしね。丸ゴシックでいってみようかな。あれ、間違えてる。こういう丸ゴシックでもいいですし、こっちの部分だけ色変えてもいいですし、みたいな感じで、いろいろこう自分の中で遊んで作ってみてあげてください。で、あとは印刷するときには、先ほどのトンボのここの四角の部分は、取っちゃってくださいね。そこも印刷する必要がないので、ただ、切るときにはこの内側内側で切らないと、綺麗に印刷できなくなるという感じになります。ちょっと、というような感じで、ちょっと詰まりすぎてる場合だったら、ちょっと一つ急須を落としてあげてください。フォントによって大きさも変わってくるんでね。はい、そういうような感じで作ってみたらいかがでしょうか。ちょっと枠よりもあれになっちゃったかな。はい、こんな感じで出来上がりというところで、皆さんは、ご自身いいような形のものを作ってみてください。ということで、今回はポスティングのステッカーを作るというような形で作っていきました。作っていく工程の中で、例えばトンボであったり、トリムマークであったりと、あ、ごめんなさい、一緒ですね。トンボであったり、レイヤーであったりとかいうようなところは、まあ今までやってきたところのおさらいという形でお話しさせてもらいました。し、マスクのかけ方ですとか、そういったところも、まあ、もしわからないということでしたら、また、別動画見てもらったら、それの説明があるのかなというふうに思います。なので、要は自分の好きなサイズ、自分の作りたいサイズをまず測ってきて、あとは文字を入力して、色つけてというような感じで、皆さんいろいろ作ってみてください。はい。それでまた次回お会いしましょう。ありがとうございました。